この車いい音させてるじゃないか。わかるかい？素人だけど。 V6 エンジンを改造してちょっとしたビタミン剤を飲ませるといい声になるんだ。確かにいい声だけど、うるさすぎないか？それに制限速度を超えてるぞ。60キロ以下で走れってのか？ああ、あれはスケボー用の標識だ。いや、あれは車のための標識だよ。そんなにのろく走れるか？俺なら100キロ出しても腕と車がいいから何の危険もない。向こうから来るポンコツが20キロ出す方がよっぽど危ないぜ。見ただろ？見たには見たけど、ネズミ捕りもあるぞ。どこに仕掛けてあんのか分かってる。サツは場所を変えないからな。いつも同じ場所でネズミ捕りだ。このちょっと先でもやってる。見るか？ほら、あそこだ。本当に丸くな連中だ。写真撮ってみろ。ほら撮れよ。彼らも規則に従わなくちゃならないから仕方ないんだろ。仕方ない？そんなことあるか。自分から好きで警官になる奴らの気持ちがわからないね。そう言うけど、俺が仕事の関係で会う警官たちは君の抱いてるイメージとは随分違う人たちだぞ。そうか？もっとひどいのか？ああ、いや、いい方に違うってことだ。警官もバカばかりじゃないんだよ。ああ、そうだろうな。飲んだくれだとか詐欺師だとかアホだとかもいるよな。正直な話、あんたどう思う？まともな人間でポリスの仲間になるってやつがこの世にいると思うかい？じゃあタクシーの運転手は？何だって？タクシーの運転手がみんなまともな人間か？気が向いた時だけ客を拾って、チップの額が足りなければ怒り出す。はぁ？仕事中に酒を飲んで飲酒運転で逮捕される。運転マナーもなってないのに警官に文句をつける。そういうどうしようもない人間が警官を嫌う。痛い腹を探られるようなもんだからな。実はお前、酒でも飲んでるんじゃないだろうな？違う。違うって証明できるか？中には客に対して態度の悪い運転手もいるかもしれないけどな、全員がそうじゃない。分かってるよ。警官だってそれと同じなんだ。朝から酒飲んで暴力を振るう警官はほんの一部だ。ほとんどは真面目な連中だ。君は僕みたいに。もしかしたらそうかもな。でも俺の本業は運転手じゃない。そうなのか。じゃあ趣味で運転してるのかい？本業はなんだ？見せてやろう。おお、こりゃひでえ。うわ、笑って悪いな。でもこんなの初めて見た。いつもなら客は降りてからそこらで吐くもんだけど、あんたのざまっときたな。気悪くするな。ここだけの話だ。僕の本職を明かそう。本職？そんな。驚いた。こんな衣装ここに置いとけよ。遅くなってもいいんだろ。パパには配達の帰りに強盗に襲われたって言うから平気さ。うわぁ、怪盗メナスだ。これ初版でしょ？すごいだろ。うん、どこで買ったの？あれはドクターファンタジーだったかな。何これ？見せてやろうか。新しいペット、親父のプレゼントなんだ。へぇ、なんて名前？ギズモって言うんだ。その前はモングマイ。ギズモ、こいつ歌も歌うんだぜ。さあおいで、ギズモ。ここに座ってごらん。じっとして。僕も欲しいな。売ってるんでしょ？売ってるけど、この街じゃないらしいよ。抱いてもいい？いいよ。お前のこと好きらしいから喜びよ、きっと。大丈夫だ。じゃあ、ケガだ。ごめんなさい。どうしたの？大丈夫、水がかかっただけさ。すげえ声だ。何あれ？なんだ？生きてるのかな？わからない。私このシーン大嫌い。愛する人を見送るのは辛いもの。そうだな。
電話するよ。よく言うわ。一人だと寂しくて。そりゃ僕だって同じだよ。この前も君の話ばかりするもんだからアレックスが怒っちゃってさ、僕のお尻を蹴ろうとしたんだ。彼に言っといて、このお尻は私のものなんだから気安く触るなんて。分かった。生徒たちがあなたに会いたがってるわ。そっか、戻ったら学校に行ってもいいが、条件がある。どんな条件？果物が好き。好きよ。よし。じゃあおいで。とびっきりの味合わせてよ。いいの。もちろん。はい、このように面白い作品が続々と登場いたしますよ。それでは皆さん、さよなら、さよなら、さよなら。